はい、皆さんこんにちは。明けましておめでとうございます。では早速ですが、1人目のゲストの方、山形さん。はい、よろしくお願いします。山形信弘と言います。私はですね、北海道釧路市っていうところで生まれて、その後大学で札幌に行きですね、でその札幌でですね、大学生時代に KGK キリスト社学生会っていう、あの学生選挙団体の、交わりの中で、まあ、聖書を読む喜びとかに目覚めていきですね、その後1年間進学校を経て関東で、KGK 主事として働いて、今年で5年目を迎えています。この前私びっくりしたのは、 KGK って何ですかっていう教団の牧師がいて、 KGK 知らない牧師がいるってびっくりしたんですよ。まあ、だからそのぐらいね、はい、実は私もその働きの一環で教会訪問させていただくと、はい、KGK って初めて聞きましたっていう福音派の教会も、マジっすか、あるんですよ。少ないんですけれども。だって何年やってんですか、 KGK って。 KGK も75年6年ですね。ですよね。はい、それ知らない福音派もぐりでしょう。まあでも逆にやっぱり それぐらい KGK もうちょっとアピールしてもいいんじゃないのと思うんですよね、私も。だ、まあそもそもじゃあ聖書研究会何やるのかっていうことも、多分一般の人はね、学生にとっては知らないし、まあ、あとはその主事ですよ。だから主事。主事ってなんだよって。牧師じゃないですよね。主事は、KGK を経験した卒業生、大人で、その学生たちが、その聖書研究会をはじめ、学生時代に、この福音に生きていくっていうことを、こう、励ますっていうことを、例えば、御言葉に語る、よる説教であったりだとか、一緒に聖書研究会をやったりとか、祈り会を共にするっていう中で、同伴していくお兄さんお姉さんみたいな。まだ OBOG ですよね。まあそうですね。そうですね。謙遜さというか、ある種のこの上品な雰囲気を僕は。まあ、難しい感じありますよね。そうですね。感じていて、それが別に悪いっていうわけじゃないんですけれども、もうなんか、個人的にはもっと自分の中のいろいろドロドロとした感情であったりだとか、いや、確かにいいことしてるかもしれないけど、実は自分こんなこと思いながら進学生やってますみたいなのって、発信されたら面白いなっていうのは確かにあったんです。で、それをなんか自分がやってみたら、結構、やり続けてほしいですみたいな声もあったりして、で、そこから、まあいい進学生だと思われたい、いい指示だと思われたい、いい夫だと思われたいっていう、まあシリーズをやっていったっていう感じですかね。いや、多分、だからまさか、その、ね、けしかけた大島さんもまさかこんな感じになるとは思ってなかったんじゃないですか。いや、そうだったと思います。はい。まあ、だから、その、まあ、これ別に KGK だけじゃなくて、我々のね、キリスト教業界全般に言えることで、牧師も新学生もそうですけど、まあ、要は、さっき言ったその、ザ・主事、ザ・新学生みたいな発信でさえ、全然足りないと思うんですよ。うん、うん。それもないので、まあもちろんそれが増えるのもいいと思うんだけど、まあそれが増えたら増えたらなおさら、そうじゃない、その、身内向けじゃない、信者向けじゃない発信をとにかくすることによって、知ってもらう、参加してもらう、賛同してもらう、あるいは、信者ないけどなんか KGK いいことやってるから応援するぜみたいなファンを増やすみたいなね。それは、教会も必要だし、牧師自身も必要だと。多分なんですけど、はい、これは、結構年配の牧師に限らず、うん、若い伝道者であっても、うん、やっぱりなんだろうな、このキリスト教会に流れている暗黙の雰囲気というか、うん、やっぱりこれ以上やってはいけないよねって感じるハードルが、異常に高い気がするんですよ。うん、で、そんな大したことやってないでしょ、まだ。いやいや、大したことやってないです。僕も本当に、最初はヒヤヒヤしてましたけど、今も全くこれごときで何ともならないなっていうのは、本当に思ってるので、うん、どういうその牧師たちの反応っていうのはどういうコメントとか、好意的な好意的なものがほとんどですね、90、うん、まあ、それに関してはもう本当に9割以上、うん、特に多分感じられるのは、いや忙しいっていうことに対するねぎらいだったりだとか、はいはいはい、まあ、あとは主事って結局何してるのかわからないので、うん、あれで何してるのが分かったっていうことであったりだとか、まさに狙い通りじゃないですか。それは狙い通りですね。ますますね、なんかそれをシェアしたら
はい、主事会とかで講師で山田さん話すべきでしょ。いや、わかんない。もうすでにしてんのかもしれないですけど。いやいや、でもなんか、学生や、まあ、学生向けの、なんか広報の神学っていう、その学び会とかで、はい、いわゆるその広報と聖書が語るその神学っていうことを結びつけて、はいはい、分かっちゃったりする機会はあるんですけれども、あんまり主旨たちにはないかもしれないですね。ねえ。歴代散々使ってきたテキストがあり、死刑事件の中でシェアされている、いろんなその何、蓄積があるわけじゃないですか。知的財産、資産。はい。はい、それをね、刑事刑だけの中で留めておくのもったいないと思っていて、うん、今もブックレット、そのいわゆる聖典テキストに関しては、うん、データでどなたでも利用できるようになりました。これホームページから。なので、刑事刑のホームページに今飛んでいただけたら、うん、実はブックレットをもう無料でダウンロードできるんですよ。それ何種類ぐらいあるんですか？それはもう、20はありますかね。ちょっとちゃんとまだか、はい、20ぐらいあるんじゃないかな。へぇ。はい。で、どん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 これが増えていく予定なので、うん、ただ問題は、うん、それを知ってる人がやっぱあまりにも少ないということ。そう。はい。初めて知りました、私も。で、一応、KGK の公式では、ストーリーとか投稿で、ブックレット新しくホームページに上がりましたみたいなのは、やってるんですけれども、うんうん、やっぱ公式だからっていうのもあるので、うん、コアに KGK のことを知ってる人じゃないと知らないっていう。それじゃね、はい、意味ないですよね。それはあれですか、ぶっちゃけその、利益にならなくてもいいっていうことですか？無料で公開されてる。あ、もともとなので、100円とかで、うん、まあ、やってた時も、あれはもう印刷代なので、はいはいはい、利益は出してないんですよ。へー。はい。なのでもう本当にそこはなんか全く無収益で、うん、どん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 このむしろ良いものを拡散していきたいっていう狙いがありますね。うん、うん、うちのまさに多分ご存知のうちでちょっと今アルバイトしている子が、うん、今度KGKの GA、 はい、 GA ですになるっていう話で、何 GA っていうのはなんか主事より強いんですか？なんか強そうですよね。なんか GT みたいな。Z より強い GT みたいな、そういうのではないの。なんかグレートから始まりそうな。GA ってグラジュエートアシスタントっていう略でして、はい、すっごいちょっと雑なんですけど、はい、超わかりやすく言うと、はい、主事を助ける、はい、サポート役みたいな。はあ、主事法的な。そうですね、主事法的な。へえ。いや、だから、本当、だから、私も KGK 知ってるつもりでいましたが、初めて、その、新たな KGK ワードが出てきたから、GA ってなんだよ、と。いや、まだまだ知らないことあるなと思って勉強になっておりますけれども。いやいやいや、はい、ありがとうございます。まあ、GA っていうのは、もともとその、KGK と同じような働きを、まあ、いろんな国で、あるんですけれども、うんうんうん、そのオーストラリアでやっていた GA っていうシステムを KGK に導入したっていうのが、はい、きっかけなので、それでアルファベットなんですね。そうなんです。でも KGK は日本語ですけどね。まあ、そこはもう突っ込まないお約束なんです。私も応援しておりますので、ぜひ引き続き発信を頑張っていただいて。はい、ありがとうございます。いい効果を他の主事たちや、あるいは刑事系以外にもね、伝染してさせていただけたらと思っておりますので。ちょっと TikTok もやったらぜひ応援してください。あ、はいはい。はい、私もアカウントを持ってますので。期待して待っております。ありがとうございました。はい、すいません、はい、お言い詰めのところ。ありがとうございました。はい。皆さんもありがとうございました。ありがとうございました。お願いします。